皆さんこんにちは。今回は今トレバで流行している横落としの設定台の獲得動画を見ながらどんな風に攻略していくのかというところをですね、紹介していきたいと思います。でちょっとこの動画ご覧いただきたいんですけども、今流行している形ですね、ボールの上にこの箱の景品を置かれていて、これを横のところに、落とせば景品が獲得になるというトレバでは珍しいタイプの台なんですけども、今結構ねこの数も増えてきているので、まあ、どんな感じで獲得していくのかというお話をですねしていきたいなと思ってます。でポイントがですね、こういう動画見ている中で思ったのが、まあ、景品が横にあるときですねを狙うのがまずいいかなと思います。で奥が非常に重要で、まあ、景品の角の部分ですねを狙うっていうのがいいのかなと思います。こんな感じで、で角の部分狙えば景品上に持ち上げるときに自然とこう落下してしまって、横の方に滑り落ちるみたいなケースが、まあ、偶然にそういう時も起こることもあるので、それを狙うのがいいのかなと思います。でこれもですね景品横の方にかなり来ている状態なんですけど、奥移動がね、結構重要で、これ手前の角の辺をですね狙っています。この辺りですね。で掴む時に上に持ち上げるんですけども、ちゃんと、角の辺をね、掴むと持ち上げることができずにそのまま横に落ちるみたいな形が、獲得のパターンとしては一番多いのかなというふうに思っております。自分もね結構プレイチケットとかを使って何回かチャレンジしたんですけど、なかなか難しくて、これ横移動ここがマックスなんですよね。もっと横に行けばね、簡単に取れるんですけども、結構横移動が、そこまで右に行かないので、まあ、こういうところを狙って景品の手前側とかを狙って滑り落とすみたいな形が、獲得のパターンとしては多いかなと思いますね。で最初景品ねもうちょっと左側のボールの真ん中ら辺に置かれていることが多いので、まずは景品をこう右側に端の方に寄せていって、まあ、こういう風な状態になれば結構チャンスかなと思います。で奥が結構重要なんですよね、まあ、手前とか奥の、まあ、角ら辺を狙うっていうのが一番いいかなと思います。真ん中ら辺でね止めてしまうとその場所で景品が持ち上がってしまうんですけど、手前側の角のところとか狙うとこんな感じで上にきれいに持ち上げるというよりは、持ち上げている途中で、つるっと滑って、落とすような形になるので、これを狙ってみるのが一番いいかなと思いますね。でこの動画もね、結構右の方まで来ているんですけど、こういう風にちょっと横向いてるような斜め向いてるような状態の時が結構割と狙い目なのかなと思いますね。で景品の手前ら辺とかを狙ってこんな感じですね、上に持ち上がるんですけど、斜めの時はこれ落ちる時にこんな感じで、横のところに落ちてくれるケースもあるので、まあ、斜め向いている時っていうのはちゃんと掴んでも、反動で落ちることがあるかなと思います。で最後の動画こちらになるんですけども、ご覧ください。これはちょっと形的にはいびつな状態になってるんですけども、奥のところのポイントがですね、ここをご覧いただきたいんですけども、景品ど真ん中ら辺を掴んでるんですけど、これもちょっと斜めな状態になっているので、こんな感じですね、掴んだ時に斜めになっている時は落とす時にこんな感じでバウンドして横に落ちてくれることもあるので、景品が斜めになっている時は上に掴んでもいいですけども、真横向いちゃってるような状態の時は奥を、角のところを狙って持ち上げる時に滑らせて落とすみたいなところが、この設定の獲得のポイントになるのかなというふうに思ってます。自分もね、今後プレイチケットとかを使ってどんどん、獲得目指して、動画の方紹介していきたいと思います。自分のチャンネルではこういったトレバの獲得動画とかを中心に毎日アップしておりますので、ぜひチャンネル登録お願いいたします。最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた他の動画でお会いしましょう。さよなら。